ポポルブフ。猿になった兄たち。それでも、とうとう我慢できなくなって、フガフプーとイシュバラン系は自分たちをいじめる兄たちをやっつけようと相談しました。ある日、鳥を打ちに出かけた二人は何も持たずに帰りました。すると、石ムカネが怒って言いました。どうして鳥を持って帰らなかったのだ。双子は答えました。鳥を撃ったのですが、高い木に引っかかってしまったのです。私たちは木に登れないから、兄さんたちに木に登って鳥を下ろしてほしいのです。翌朝、フガフプーとイシュバラン系は、フンバツとフンチョウエンをグアンテと呼ばれる高い木のところへ案内しました。その木にはたくさんの鳥がいました。フガフプーとイシュバラン系は言いました。兄さんたち、あの高いところに私たちが撃った鳥がいます。どうか木に登って取ってきてください。二人が登っていくと、木はどんどん太く高くなっていきました。そのため、二人は降りられなくなってしまいました。あまりにも木が高くなったので、フンバツとフンチョウエンは怖くなって下へ叫びました。おい、弟たち、木が急に高くなってしまった。怖くて降りられないよ。すると、フガフプーとイシュバラン系が答えました。下帯をほどいて、その端を尻尾のように後ろに長く引っ張るのですよ。そうすれば降りて来られますよ。フンバツとフンチョウエンがその通りにすると、下帯が尻尾になって、二人はたちまち猿になってしまいました。フガフプーとイシュバラン系は、こうして兄たちを猿の姿に変えてしまうと、家に帰ってイシュムカネに言いました。おばあさん、兄さんたちは猿の姿になり森の中に行ってしまいました。イシュムカネはとても悲しみましたので、双子が慰めて言いました。おばあさん、大丈夫ですよ。また、兄さんたちに会えますよ。でも、おばあさんが兄さんたちを見て笑ったら、兄さんたちは森に帰ってしまいますよ。そこで二人は笛でフガフプーの猿の歌を吹き、太鼓を叩き、歌を歌いました。すると森の中から2匹の猿が出てきて踊り始めました。それを見て最初は我慢していたイシュムカネはとうとう笑い出してしまいました。すると猿は森の中へ逃げていっ
てしまいました。イシュムカネが悲しむので、フンガフプーとイシュバランケはもう一度同じことをしました。すると、猿がまたやってきましたが、やはりイシュムカネが笑ってしまったので、また森の中へ逃げてしまいました。三度目も同じでした。そして、とうとう猿たちは戻ってこなくなりました。粉罰と粉蝶園は音楽も絵も彫刻もうまく尊敬されていたのですが、二人は思い上がっており、弟たちをいじめたので、猿にされてしまったのです。こうしてフンガフプーとイシュバランケはおばあさんやお母さんと一緒に暮らすことになったのです。